佐藤です。はい、今日もプロサッカーで玉野先生にいろいろ伺っちゃいましょうということで、はい、トリニータのポイントから伺いましょうか。はい、うん、もうここは分かりやすいでしょう。はい、オナイウアド、うん、止められるかどうか、お、もうこの残せるかってことですよね。そしてもう一つ、はい、岩田智樹止められるか、うん、なるほど。さあ行きましょう。わかりました。じゃあ早速開けちゃいましょう。開けちゃいましょう。ね、せーので、トリニータ。はあ、はあはあ、はい、こんなメンバーになっておりますね。下から上に行くほど熟成素材ベテランになっております。そして横はですね、ポジションゴールキーパーからフォワードまでというね、お肉野菜のように冷蔵庫のように部屋が分かれておりますということで、色はですねそれぞれの特性も記しております。詳しくは図をご覧ください。はい、はい、じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。いつも通りまずゴールキーパーから見ていこうと思うんですが、はい、いや年齢的に言うと上がいないですね。上がいない。大分というチームは、ね、まあ、馬場選手が今、うん、まあ、岐阜にねレンタル行ってることとかも含めれば、はい、まあ、現在残っている選手たちだと、まあ、1988年生まれが、はい、まあ、最年長といったところになりますので、ほとんどが、まあ、ロンドン、リオ、なんなら東京めっちゃ多くないっていう世代に、そうですね、なっていたりします。はい、はい、確かに、はい、若手がいっぱいいる、はい、ですね、うん、その中でまずゴールキーパーから見ていこうと思うんですが、お願いします。はい、まずはファーストゴールキーパー、うん、まあ、1番手ですね、守護神は高木俊、うん、まあここはもう不動というか、よくここまでレベル上げてきましたね、高木選手もね。もしかしたらというかまだ分かりませんが、このペースで行くならあるんじゃないですかね、 E1 で日本代表12月の E1、 ほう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 、まあ、東アジア選手権ですか、はい、あの昔の言い方で言ったら、で選ばれる可能性なんかも高いんじゃないかなと。あら、そうなんですね、すごい。今あのちょうどあのシュミット選手、そして川島選手、権田選手と、選ばれているゴールキーパー3人がいわゆる海外に今いる選手になってるじゃないですか。でさすがにその E1 でベテラン組を招集するとは思えないし、海外から呼べないので、と考えると国内にいる日本人ゴールキーパーから選ぶと、まあ、1枠中村康介の可能性はとても高いとは思いますが、あと2枠と考えた時に、じゃあやっぱり J1 レベルで、やっぱりじゃあある程度まあ招集歴あんまりない人で呼ぶとしたら誰となったら、まあサガン鳥栖、高岡洋平、まあ、または一応ベテラン枠で1人東口選手呼んでおく、はははで考えたらもう一枠誰かとなった時に高岡か高木、また松本、森田、この辺りから呼ばれる可能性は高いんじゃないかと思うので、ついに大分からまた新たな代表選手が生まれる可能性はあるぞというところでございますね。はい、なるほど。ってなった時に、うん、そうなるとうかうかしてられないゴールキーパーがもう一人だけいるわけですよ。はいはい、高木選手からスーッと一番下に行ってもらうと、うん、小島選手ですね、はいはい、コパアメリカ日本代表にも呼ばれた選手にも、ね、はい、なりますが、うん、ちょうどこの収録している今10月14日あたり付近だと、うん、アンダー22のメンバーがブラジルに遠征に行っております。はい、コパに行った時にだから、うん、ブラジルに6月行った時には大迫圭介と共に行ったこの小島選手ではありますが、今回はガンバの谷選手が行ってるんですね。じゃあなんでって言われたら、小島選手なかなか出られてないというのがあります。他のじゃあアンダー22といえばじゃあ誰って言われたら、例えば FC 東京の例えば畑野選手だとか、まあ、あとはまあ琉球大からこれからまあ横浜 F マリノスに加入することのオビパウエル OB の選手だとか考えると、まあ何かしらどこかの所属チームのいわゆるトップチームというか、どっかしらのチームでちゃんと出場機会は得られてるんですよね。谷選手もその U23 ですけど、まあ出てるわけですよと考えると、そこでなかなかポジションつかめてない、ゴールキーパーだから難しいぞってのはあるけど、それでもやっぱりつかめてない選手よりかはやっぱりつかめてる選手を呼びやすくなっちゃいますから、小島選手が東京オリンピックに行くにはその E1 代表に呼ばれようとしてるこの高木選手を超えられるかどうかが鍵になってくるわけです。これじゃいいライバルになってるわけだね、関係です。しかも代表という分かりやすいその椅子がありますから、そこに行くためのってところで、大分もだからいいクラブですよね。そうですね、そうですね。しかもちょうど、はいはい、やっぱり代表のキーパーっていう観点で言ったら、うん、はい、大迫圭介選手がちょっとそういうことやるかもしれないですけど、権田、シュミット、川島いずれも絶対こう足元でつなぐっていうタイプはいないので、うんうんうん、まあ、そこを見せることができたら新しい、それこそファースト、セカンド、サードっていろいろあるけど役割も、でもその中で新しいオプションを俺は持ってるぞという武器を出すことができるかもしれない、うんうんうん、なるほどね、
頑張っていただきたいですね。サイドウィングをこう上に上げるためのキーパーになる、ね、そうモダンな現代型キーパーとして一気にいける可能性はあるんじゃないかというところでございます。はい、続きましてディフェンスですね、うん、続いてディフェンダーのところ行きたいと思いますが、うん、まあ他のチームに比べればめちゃめちゃ人が多いぞと。多いですよね。めちゃめちゃ多いんですが、全体的に人多くないですか。めっちゃ多いです。ただそれはこういう人数が多いですか。そうですね。ただレンタルで行ってる選手とかも多いの。あ、そっかそっかそっか。あ、もう帰ってくれてんだもんね今ね。そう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 、うん、それが多いんですよ。例えば例えばディフェンスだったら高畑選手もそうだし、はい、ボランチ酒井大輔姫野、あとはオフェンスのとこ行っても馬場、うん、まあ、川西国部、頭野上なんてね、吉平と結構多いっちゃ多いので、うんうんうん、それが理由としてはあるのと、 それに伴ってあとレンタルで来てる選手も結構多かったり、そしてあと怪我人もそうか、そこそこいる、まあ、岩田選手がまさにそうですし、ティティバン選手なんかもそうですし、ってところはまあ否めないですよね。ははは、はい、でそんなディフェンダーから見てみると、これちょっと面白かったのが、はい、均等。だってミサオ、トネ、星、鈴木、岩田、庄司、まあ、これからルーキーですけど畑、岡野で、ね、矢野、高橋と見たことないパターンですね、今までの世代分布。面白い、うん、世代ポジション分布のですよ、ね、これなるほど、貴重面なこのレゴみたい本当にそうなってるんですよ、ね、でその中でちょっとしかもうまく動いてるなってのが、はい、このロンドン弟といわゆるベテラン組のところって、はい、このチームの中で言ったら、うん、でミサオ、優斗、であとミサオ、鈴木という2人がまあ左と真ん中のセンターバックをやっていて、はい、で右側のセンターバックを、まあ、本当だったら岩田智樹というところですが、最近だったらまあ庄司か岡野が務めてるというところで、ベテラン組な2人がセンターバック3人の中でもまあ後ろめなポジションを取っていて、右に位置する岩田、庄司、岡野あたりがちょっと前に出やすくなっているっていうのも面白いですね。若者が行ってこいっていうことになってるんですね。そうなんですよ。であともしくはミサオ選手が左であの確実なポジションを使うまでの間だったら、ね、今その鳥取レンタルにいてる高畑選手がその左の位置にいて、うん、岩田選手が一回その前に怪我した時なんかは右で例えば戸根選手だとか他の選手が入って左で高畑選手が上がるっていうパターンもやったので、要はベテラン目な2人は落ち着かせるために後ろにいて、若手を1人前に行かせるってパターンはあるんだろうなと、はあはあ、考えるといい組織ですね。そうですね、うん、で今考えなきゃいけないのが、冒頭で話した通り岩田選手がまあ正直なところコパでもそこそこいい活躍を見せたのはあったので、他の J1 クラブがちょっと岩田欲しいななんていう風になってきてもおかしくはない。岩田選手一応センターバックもできますが、やっぱり右サイドバックとして相当な活躍をできたというところがありましたので、うん、他のチームでちょっと右サイドバックも足りないからちょっと欲しいんだよななんて、ちょっとお金があってね、うん、マリノスとかね、取ってきてもおかしくないんじゃないかなっていう。はあ。だから若手の同じその次の岩田を見つけておかなきゃいけないんですよ。うん、そっかそっか。そしてそのミサオ、鈴木と、まあ正直まだ20代後半だけど、まあここからやっぱり4年後とか考えてくると、次の鈴木というか真ん中で跳ね返し続けるような選手をそろそろ作っておかなければならない。その辺が大分の台所でしょ。はい。ただなんとその選手をもう、はい、大分確保しちゃった。え、どういうこと？あ、もう下に書いてある？そうなんです。あの実は矢野選手とか畑選手とかっていう、この新しく、まあ、来期加入する、まあ、大学とそれぞれユースから加入するこの2人が、ネクスト岩田のポイントに入ってきます。だからむしろ岩田抜けてその畑選手入ってくるとかっていうのが結構リアルかもしれないですね、うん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 、でそれでやっときながら矢野を自チームで育成しておきながら、高畑をレンタルで出しておきながらの育成っていうパターンはありきる。なるほどね。でまたは高橋優勝選手、米子北高校から来期加入することが決定してるんですけど、うん、ここはネクスト鈴木ですね、うん、っていうことで大分はもう来期以降の未来まですでに着手し終わってるんですよ。これ大分の強化部っていうのはすごく計画的に進めていますか。計画的です。それがこの表から分かりますか。分かります。なんか整然としてますよね。理路整然としてるし、これから伺うポジションもなんとなくそんな気がする。やはり大分というのはもともとユースすごいじゃないですか。あ、そうですよね。あとはもうあと他の高校からこう持ってくるというか、だって例えばユースからで考えても梅崎、うん、まあ、清武、そうね、東、そのあたりもいておきながら、高校生で獲得したのは例えば金崎ムーとか、うん、森重正人、このあたりを育てたっていうことには間違い、だから昔から実は強化部フロントっていうのは大分すごいんですよ。ただ唯一お金の面だけちょっと10年ぐらい前にいろいろあったけど、そうかそうか、でも逆にその経験をしてきたからこそ
うまいことやりくりがね、そう、はあ、するための方法論まで身につけてやってきてるから、ここで岩田抜けたとしても、次の岩田はちゃんといる。そうか、鈴木が今年すごいデータを残してる、だからといったとしても次の鈴木を作れるだけの要素は兼ね備えてる、うん、すごい、しっかりしてるんだ、なってるわけです、家計簿しっかりつけてる感じ、しっかりつけてる、ね、ということが、まあ、こういうところからも読み解けるよというところでございました。はいはいはい、分かりやすい、この表で見るとより分かりやすい、はい、では続いてボランチに行こうと思うんですけど、はい、なんか他のチームだったらボランチ2人とかっていうチームもあったの で、 そ う、 です、ね、そう考えるとめっちゃいるなっていうのが本当にまさりなところではありました、はいはい、まあ、今いい世代のバランスで ね姫野選手と今酒井大輔選手に関しては、まあ、レンタルで、うん、それぞれまあ2人とも群馬に行ってるところでは、まあ、育成中だよね、はい、というところではあるのと、うん、まあ、正直ティティバン選手がまあ怪我してるっていうところがあるので、うん、いっぱいいるように見せかけておきながら、まあ、小林、丸谷、島川、前田、長谷川とまあ5枚、現状そうか、はい、5人だけっていう状態になってます、うん、まあ、ただティティバン選手帰ってくれば6人っていうこと形になっている、うん、じゃあなんでこのボランチ多いのって言われたら、うち数名はちょっと前のポジションでやったりすることもまああるんですよね、はいはいはい、ティティパン選手なんかは、シャドウのポジションで、ね、出たこともありましたし、丸谷選手や島川選手に関しては逆にセンターバックのポジション右側とかね、うん、でも出ることがあるっていうので、まあいろんなことができるっていう、はいはい、いうポジションとか、まあ、そういうような選手をここに多く要しているよというところはありますね、うんうんうん、はいはい、あとはティティパンが怪我した後で、まあ、小林選手を名古屋から、まあ、ちょっとね、取ることができたというところもあるんで、まあ、うまく回してるというところはありますが、もしかしたらこれだけ人がいる状態なので、まあ、来年1人2人は逆に移籍かなというのはありますね、うんうん、まあ、みんなそれでもただこのチームみんな出てたので、長谷川はパスとして、前田はバランサー、ティティパンはシャドウとしても、小林もパスターで、丸谷、島川としてはセンターバックも含めてもみんな出てたので、なんであとはもうチームとして誰をどういう扱いで考えていくのかっていうのは、まあそれはもうまたチームとして、ただやっぱり年長組増えてくることをもしかしたらたっ飛ばない、もしかしたら年収 の、 あのあれな、年俸の問題かもしれませんけど、なんでもしかしたら小林、丸谷、島川あたりから一人もしかしたら出ちゃうとかっていうのは考えつくかもしれませんね。やりくりの一つかもしれないですもんね。そうですね。なるほどなるほど。で続いてウイングのポジションを見ていこうと思うんですけど、はい、ここがすごい、うん、一番はここ、うん、もともと一人あの松本麗選手は一応サイドバックウイングバックの方のポジションにも入れてたりしますけど、うん、なんでその松本麗も踏まえていったらベテランで松本麗と高山薫がいて、で今年の夏にガンバから田中達也を加入させ、うん、でオフェンシブシャドウのポジションもできる選手として、まあ、小林誠吾がいて、で今北九州で今あの攻撃的な総合ポイントみたいなことで考えていくと国分慎太郎選手今 J3 トップなんですよ、うん、と考えるとなんかよりどり緑のアタッカーウィングバックがそれぞれ揃っている、本当だね、個性がいい感じで散ってますね。そうなんですよ、うん、まあ唯一言うんであれば、まあサイドバックウィングバックも込みだからってのはあるけど、まあサイドバックでいわゆる東京オリンピック世代ウィングサイドミッドフィルダーのところで東京オリンピック世代がまあ一人ぐらいいてくれれば、うん、唯一言えばここがちょっとだけ高齢化してるところはあるので、はい、ここだけもうちょい選手欲しいかなっていうところですね、うん、なので田中達也選手が今年これだけ活躍してることを考えると、ここも松本麗、高山、田中、小林、国分の5人から、まあ、1人減ってその代わりまあ、若手一人入ってくることは可能性あるかもしれませんね、うん、なるほどね、唯一言えばね、ただ、はい、とはいえまあ高齢化といってとしても、うん、あくまでそれは大分の中での話なので、うん、まあそんなに遜色はないですね、うん、はい、で続いてあとはもうフォワード目シャドウのポジションと最前線のところを見ていきましょう、はい、まあ本当はここに藤本ちゃんがいたと、ああですね、うん、いうところがあって、まあ、彼の移籍以降なかなかうまくチームバランス作れてないかなというところは、まあ、否めない状態ではあるものの、まあ、日替わりというかもうない選手がいて、あと後藤祐介、伊佐晃平で三平選手、うまくまあ回してるのかなというところではありますね、はい、ですね、なんで藤本選手のまあ離脱というか移籍とプラスティティパン含めた、まあ、ティティパン岩田含めた怪我もしくは代表招集だから大分が今年すごい前半戦頑張ったことによって得られてしまったマイナス目の副産物というか、今のこの状況ってそうだよね、引き抜かれちゃったってことですね。今年やっぱり大分と琉球は相当なセンセーショナルな活躍なんですよ、シーズン序盤ね、そう、あ、来たって感じだったもんね。あれだけセンセーショナルな活躍しなかったら藤本選手があの神戸に呼ばれるってことは多分ない、確かに確かにね、
じゃないですか、うんうん、で去年あれだけ活躍した中川和樹選手、うん、パク・イルグ選手がやっぱり横浜にそれで呼ばれて、ね、鈴木選手がセレッソに呼ばれたっていうのはまさにそういうことだと思うし、うん、でそう考えていくと今年のこれだけの活躍見せてしまっているので、オナイウそして小塚この2人に移籍の話が舞い込んできてもおかしくはない、うん、はいはいはい、同じく今レンタル中ではありますが川西翔太選手、うん、彼も岐阜で相当な活躍を見せているので彼にも話は来ると思います、うん、この3人をいわゆる来年、うん、この大分で見れるかどうかですね、ファンとしてもね、これでも嬉しい悲鳴でもありますよね。嬉しいですね。チームがこうボトムアップといいますかフェーズアップしていく時の悩みでもあるわけでしょ。悩みではありますね。ここどう、ここはもう本当あれだね、選手監督もあるけど強化部の戦いだね。戦いになりますね、でもしその場合みんないなくなっちゃうっていう場合だったら、うん、方法論はあって、はいはい、あのまあ、さっき言ったボランチ そのベテラン目3人の中から例えば1人いなくなっちゃうってなった時に、うん、で姫野酒井を戻し、酒井大輔選手もともとこの水色も入ってるのでいわゆるウイングサイドミッドフィルダーの方にちょっとずらし、はい、姫野選手をボランチとしてってすればボランチ枠とサイド枠はある程度確保できるんですよ、うん、なるほど。であとはもうオフェンス枠にだからもうディフェンダーもある程度確保してるんで、その代わりオフェンス枠で1人だけ取ろうぜと、うん、それだけ多分岩田が例えば出たとしても、オナイウが帰った、小塚が移籍だっていう風になったとしても結局川西小塚あたりはすでに保有している選手なので、はい、移籍するという風になったら移籍金が入ってくる可能性はとてもとても、ね、とても高いです、うん、なのでその代わりに1人持ってくるのもありだし、うん、もう一個方法論はありますよね、うん、今年これだけ庄司、岡野、そしてティディパン、オナイウ、伊藤亮太郎、島田慎太郎、こんなにレンタル選手を抱えました。しかも彼らは頑張った、うん、名を挙げた選手も多い、うん、となればいやちょっと大分さんにちょっと貸しまたちょっとレンタルを願いさせていただいてもいいでしょうか、うんうんうん、という J1 チームが現れてもおかしくはない。はいはいはい、うん、いい若手を育成任されるかもしれないってことだよね。そうなんです、うん、なんで大分としてはもう順調に育っていける選手はもう大分の中でもその中でも純粋培養していって、うん、それ以外にレンタルでそれこそ鍛えたいなって思う選手に関しては1回外に出させて、はい、それで鍛えさせて戻してみるなんてことができればいいんじゃないでしょうか、ね、やっぱりこのあれでしょ、 J1 注意から上位にこうなってくるフェーズアップ、チームとしてスケールアップしていくためにはここが踏ん張りどころですよね。ですね。貸しながら借りながら力をつけていくってことでしょ。そうですね、うん、でも実際これってあのいい点が最近実は生まれまして、うん、マーケティング効果みたいなことも結構あるんですよ、うん、実はこれ収録してる段階なので皆さんすでに、ルヴァンカップ決勝の、カードはご存知かと思います、はい、今回北海道コンサドーレ札幌 VS、うんうん、川崎フロンターレとなったんですけど、実は J リーグさんだとか札幌さん、そして川崎フロンターレさんももちろんつぶやきはされていたんですけども、はい、誰よりもリツイート数が多かったのが一人いるんですよ、うん、三好浩司、おベルギーからこれは熱いとつぶやいてたんですね。だって川崎から去年札幌にレンタル行ってた選手じゃないですか。あ、そうだよね、ある意味三好浩司ダービーと言ってもおかしくない、うん、確かに福森選手だったりだとか、はいはい、奈良選手もお互いのチームに所属していた経験があるので、うん、そうだって言われたら間違いないんですけど、はい、でもそうやってレンタルの今のこの関係性、なかなか自チームで出られないから、うん、同じ J1 チームの中でレンタル行った、それがこうやって一つのマーケティング効果として現れることもある、うん、もしかしたら同じ選手が帰った後で例えば来年浦和対大分なんてなったらもうだいぶ爆上げなことが起こるし、うん、そうかそうか、だから新しい選手、新しい選手誰か呼んできてみるってのも大きいのかな、うん、なるほど、なんていうふうに思う。これはもう新シーズンもね、気が早い話をしてますけど、新シーズンのちょっと陣営がまた楽しみですね。はい、どうなりますか、どうなりますか、はい、ということでということでございました、まさに台所事情という感じで伺ってまいりました。本当にポイントね、はい、その他伺ってまいりました。先生ありがとうございました。ありがとうございました。ニュースアカデミー毎朝ね出しております、コーナーを織り交ぜていろんなコンテンツ出してますので、ね、詳しくは概要欄ご覧いただきたいと思います。見てみてください。チャンネル登録してくれるとすごい嬉しいです。嬉しいです。ありがとうございます。井上真央でした。ノービー草藤でした。先生ありがとうございました。ありがとうございました。